おいおい、行き止まりじゃねえか。どうすんだよ。鬼の手を使ってみろ。伸び縮みする紐と同じだと思え。よっと。んだよ、意外といけるな。貴様も機内も侍も近衛も俺たちみてえなはぐれもんには関係ねえわな。ああ。近くにいやがったのか。ざけんなよ。こちとら疲れてんだ。やるならそこのおっさん相手にやれよ。ふざけんな、ひよっこ。お前だけ楽できると思うなよ。強くあらねば。近衛の者を連れ帰らねばなりません。邪魔する者は一匹残らず排除します。珍しい鬼のようだ。今度調べてやるとしよう。悠長に言ってんじゃねえ。よく聞いてください。大型鬼は強固な外国に守られている。これを打ち破られば鬼の生命力を削ることはできません。 V 破壊によって敵の外国を引き剥がすのです。
分は合ってんだ。野牛の剣、お貸しする。たく、やっと終わりかよ。危ねえとこだったぜ。邪魔者は排除しました。急ぎ、コノエを連れて脱出しましょう。ちょっと待て。鬼の死骸から何かが。戻ったか、からくり使い。行方不明の者たちはどうした？お手柄だ。おお、生きていたか。隊長、ただいま戻りました。愚か者め、深追いするなと厳命したはずだぞ。申し訳ありません。今回だけは許そう。生きて帰ったことに免じてな。他の者はどうした？それが、彼女が唯一の生き残りです。ヤグ、残りの連中は手遅れだった。遺品を持ち帰った。家族に渡してやりな。申し訳ありません、隊長。私が先走らなければ。そうか、あやつらが言ったか。本当に愚か者どもめ。貴様はよく生きて戻った。これからは一層里のために励む。それが生き残った者の務めだ。はっ、ありがとうございます。一人でも救えたのは貴様たちの協力あってこそ。不本意だが今は感謝しよう、カラクリ使い。貴様の責任でないことは分かっている。カラクリを信用したわけではない。だが我らは誇り高きコノエ。便宜を図ってほしいことがあれば私に言うがいい。それでいいな、博士。そうか。では研究所の予算を増やしてくれないか。とりあえず100倍ほど。な、何？便宜を図ってくれるんだろ。バカな。そもそもあの予算は医療の補助だ。貴様が医者だと言うから、かぐや様のご厚意で援助しているに過ぎん。では医療設備も充実させよう。それで問題ないだろ。魔女め、地獄に落ちるぞ。それは楽しみだ。へい、行くぞコノエたち。魔女と同じ空気を吸っていては肺が汚れる。資金は後で届けさせる。せいぜい大事に使え。救援感謝します。
人に感謝されんの何年ぶりだっけな。日頃の行いが悪すぎます。全員ご苦労だった。おかげで資金繰りには当分困らんな。おとなしく感謝されてりゃいいもんを。恨まれても知らねえぞ。そう褒めるな。褒めてねえよ。鬼の手の効果も確認できた。成果は上々と言っていいだろう。だが3人救えなかったのは事実だ。もっと効果的な運用を考える必要がある。とりあえず明日改めて研究所に来てくれ。鬼の手の整備をしたい。承知しました博士。お前には少し話がある。後で家に寄らせてもらうぞ。今回の一件、私からも感謝します。あなたの勇気に敬意を。また皆で討伐隊を組みたいものですね。私も楽しみです。じゃあな。さてと、みそぎ場でも行くか。そやてめえ行ったことねえんじゃねえの。正気の毒に聞くぜ。ついてこいよ、場所教えてやる。